あ、全く言ってなかったのか。皆さんお待たせいたしました。これより、カタール富山、2021キックオフミーティング開催させていただきます。本日司会進行を務めさせていただきます、カタール富山営業の、佐藤と申します。よろしくお願いいたします。本日、カタール富山、キックオフミーティングはですね、開幕まで1週間となった、ところでスポンサー、ファン、サポーターの皆様と一丸となって開幕戦を迎えるべくこのような場を設けさせていただきました。最後に選手たちに質問コーナーありますので、今の時間からどんどん質問コメントの方にいただけたらと思います。それでは弊社代表取締役社長山田よりご挨拶いただきます。よろしくお願いいたします。よろしいですか。はい、皆さんこんにちは。カタール社長の山田です。日頃からカタール富山へ力強いご支援、温かいご支援いただいておりまして本当にありがとうございます。さあ、いよいよ3月に入りましたね。 J3 の開幕まであと1週間となりました。例年ですとこの時期にキックオフパーティーを開催して皆様と監督選手直接触れ合って直接励ましていただく機会をご用意させていただいておりましたが、今司会からありましたが今回コロナの影響もありますので、今回はウェブというキックオフミーティングという形を取らせていただきました。これから30分間いろいろな趣向を凝らしておりますので、どうぞお楽しみいただきたいと思います。ことわざにですね、新しい酒は新しい皮袋に漏れという言葉があります。その通りこの2021カタール富山は石崎監督、遠藤強化部長、そして10名の新加入選手、そして社長も4月から次第とも社長にチェンジという新しい体制でJ2 復帰を目指していきたいと思っております。皆様と一緒にシーズンの終わりには J2 の美味しい酒を飲めることを楽しみにしております。どうぞ今日はよろしくお願いいたします。ありがとうございました。次に、左とも顧問より、ご挨拶をいただきたいと思います。左とも顧問よろしくお願いいたします。左友さん移動中ですかね。ミュート。はい、聞こえます。はい、聞こえます。はい、すみません、なかなかのトラブルでずっと入れなくて。それでは、左友顧問、ご挨拶よろしくお願いします。はい、すいません、皆さんこんにちは。開幕戦を目の前にして3月の1日から顧問としてカタール富山に来ました左どもです。今年は最初にして最後のビッグチャンスをものにしようということで、私の持てる20年間の、経験を総動員してサポートを置きたいと思っています。お客様のサポーター、スポンサーっていうのはなかなか難しいので、そこはこういったいろんな皆さんとのタッチングポイントを増やしながら会社がシーズンを突っ走るようなね、そういう形であっという間の1年にできればなと思います。どうかよろしくお願いします。よろしくお願いします。お二人ともありがとうございました。次に、石崎監督の、挨拶に移りたいと思います。石崎監督よろしくお願いいたします。これぐらいか。それでは石崎監督よろしくお願いします。よろしくお願いします。そしたら石崎監督、はい、
スポンサーさんですとか、あとはファンサポーターに向けて、開幕に向けて、ちょっと今シーズンの意気込みをよろしくお願いします。はい、はいはい、あともう1週間でですね、いよいよ開幕を迎えるという中で、1ヶ月強、合宿あるいはトレーニングでですね、チームを立ち上げてまいりました。まあ、今シーズン、昇格ができるようにですね、復帰ができるようにチーム一丸となって開幕戦からいいスタートができるようにですね、戦っていきたいと思います。よろしくお願いします。ありがとうございました。そうしましたら次西部キャプテンの挨拶に移ります。山田社長と伊崎監督ありがとうございました。そしたら退出の方お願いいたします。西部選手、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今シーズンの、意気込みにつきま、ですとか、スポンサーファンサポーターに向けてと一言お願いします。はい、今シーズンキャプテンを務めさせていただきます西部です。よろしくお願いします。今年は、ファンサポーターの方々にとにかく見ていて熱くなれるような、一緒に戦っているなって思ってもらえるようなサッカーをたくさんしたいと思ってます。それプラスやっぱりホームでできるだけ勝ち点をたくさん取れるようなチームになっていきたいなと思っています。今年も今までと変わらず熱い声援よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。そうしましたら、今から選手の皆さんへの質問コーナーへ移りたいと思います。質問ある方、 YouTube のコメントの方にどんどん書き込んでいってください。ではまず自己紹介からお願いします。そしたら大崎純也選手からお願いします。はい、カターレ富山背番号11番の大崎純也です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では佐々木洋次選手お願いします。はい、カタール富山背番号7番の佐々木洋次です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そうしましたら、まだまだ質問受け付けておりますので、じゃあまず、何個かちょっと質問聞いていきたいと思います。キャンプ1ヶ月間やってみての感想っていうのをちょっと選手皆さんそれぞれに聞いていきたいと思います。そしたら西部選手、キャンプの感想を少し教えていただけたらと思います。はい、僕もプロに入って23年なんですけど、本当にその中でも、まあ、トップに入るぐらいかなりハードな練習をこなせていて、まあ、本当にコミュニケーションもだいぶ取れるようになってきましたし、まあ、ネガティブな要素は今のところないかなと思ってます。はい、非常にいいキャンプがみんなで送れたと思ってます。ベテランの西部選手からそういったコメント出るのはすごい心強いなと思いますね。そしたら、大崎選手、キャンプを終えてみてどうでしたか？そうですね。まあ、例年、まあ、キャンプはすごくきついんですけど、まあ本当にきつさでいうと指折りの、指折りの中に入るぐらいきついキャンプだったなっていうふうに思っていて、まあ本当にいい準備できたし、自信持って、開幕に臨めるのではないかなっていうふうに思います。ありがとうございます。そしたら佐々木洋次選手、キャンプどうでしたか？はい、チームとしていい時間は過ごせたんではないかなと思います。そしたらちょっと質問何個か来ているので言っていきましょう。まずトレーニングマッチの手応え言える範囲でっていうところでご質問来てるんですけれども、じゃあ佐々木洋次選手にどうですか、トレーニングマッチの手応えっていうのはどうでしたか？まあ、新加入の選手も多く入ってきて、まあ、最初の部分はやっぱり合わせるところっていうのはすごく大事だったと思うんですけど、まあ、最後の方にかけて、
まあ、すごく合わさってきた部分が多いので、とても良かったんではないかなと思います。そしたら、大崎選手はトレーニングマッチの手応え、どうでしたか？そうですね、まあ、僕も今年から、カターレに入ったんですけど、まあ、まずはその選手一人一人の、どういうプレーが得意だとか、どういうパスを出してくれるっていう特徴を、掴むっていうことをすごく意識して、いたんですけど、まあ、すごくその部分はクリアに解消できたのかなっていうふうに思っていて、まあ、少しずつ合ってきてるなっていう部分は、たくさん出てきてるので、はい、いい感じの手応えです。はい、じゃあこの質問、西部選手も聞いていきましょう。どうでしたか、トレーニングマッチの手応えとしましては。はい、まあ、2人が言ったように、あの新加入の選手も多かったし、あの監督もやっぱり変わって、まあ、一からの部分が多かったと思うんですけど、まあ、いいところも悪いところも、ある意味出たかなというところが多くて、まあ、それも本当にポジティブに捉えて、それをみんなで修正して、また次の試合に向けて、いい方向に持っていけたので、まあ、時間が経つにつれて、試合をこなすにつれて、少しずつ、まあ、よくはなってきてるかなと思います。ありがとうございます。そしたら、質問を答えていきましょう。サッカー以外のところでいきましょうか。ミルさんからですね、ホタルイカを海に取りに行った選手はいますかというところで、今、旬なんですけれども、どうですか、皆さん、ホタルイカ取りに行かれましたか？予定は立ててます。あ、立ててるんですね。一応。これは楽しみですね。西部選手は釣りされますけど、はい、ホタルイカ、僕もあの釣り具屋さんに行ったらその情報を得て、はい、そのホタルイカを食べに来る魚を釣りたいなと思ってます。おお、なるほど。はい、ちょっと上を行ってますね。さすが西部選手。どうですか、佐々木洋二選手は富山出身ですけど、ホタルイカ取りに行ったことありますか？いや、まだないですね。まだないです。はい、あの富山でも、まあ、取りに行かない人も結構いますからね。じゃあ次の質問いきましょう。いきましょうか。U さん、5311さん。今年のチームのムードメーカーはというところで、どうなんですかね、インスタライブとか見てると、あ、この選手ムードメーカーっぽいなっていうのはあると思うんですけど、皆さんの目から見て、こいつムードメーカーだなっていうのあったら教えてください。ムードメーカー誰でしょう。誰だろう。特別いますかね。大地なんかは結構やっぱり、まあ、いじられ役というか、かわいいですよね。なるほど、なるほど。はい。まあ、インスタライブでも、はい、かなり好評な松岡選手でしたので、やっぱりみんなからいじられてるんですかね、彼は、キャラクター的に。かなり。なるほど、なるほど。ありがとうございます。さて、どんどんいきましょう。ノンマムさんから、キャンプ地と富山では、気温が違うので体調は大丈夫ですかというところです。富山はちょっとまた最近寒くなったりもしてますけど、皆さん体調の面ではいかがですか。じゃあこれは佐々木洋二選手から聞いていきましょう。あ、はい、体調の面では全然大丈夫ですけど、やっぱり富山に帰ってきてすごく寒くなったなっていう印象は受けてます。西部選手はどうですか。静岡に長く、はい、あのいたので気温の方とか結構違うと思われるんですけれども。そうですね、静岡やっぱあったかいんで最初は戸惑いましたけど、もうだいぶ慣れて、はい、まあ、寒いは寒いでまあ寒いのを楽しんでるような感じです。なるほど。はい、さすがベテランという感じしますね。さて、大崎選手はどうですか。まあ、その寒さっていう部分では、少し驚きましたけど、まあ、体調はバッチリです。大丈夫です。皆さん開幕に向けて体調バッチリということで、
では、次の質問いきます。これ、西部選手に、来てますね。育児555さんから、はい、西部選手、片サポと一緒に海釣りしませんかというコメントをしております。ああ、いいですね。そういうイベントがあったら。ああ、いいですね。はい、ぜひ、そういうイベントをやって、それこそ、まあ、大人の方も大歓迎なんですけど、子供なんかと一緒に釣りするイベント、昔、何回かやったことはあるんですけど、あ、まあ、カタールでもやれたら嬉しいなと思います。いいですね。なかなか今、コロナで、あの、サポーターの方との距離もちょっと遠いので、できるだけそういうイベントを通して、まあ、少人数になるかもしれませんけど、まあ、できるだけ交流をできたら嬉しいなと思ってます。ですね。あの、カタールも、あの、こういった選手の交流イベントっていうのは、今年はもっとやってい、きたいなと考えておりますので、ちょっと、できれば実現できるように頑張りますので、よろしくお願いします。はい。では、次に行きましょう。じゃこれです、対戦が楽しみなチームはありますかと、来ております。松本浩二さん。どうでしょう。そしたら、大崎選手から聞いていきましょう。大崎選手、楽しみなチームはありますか？楽しみなチーム。難しいですね。僕、初めてなんで、J3 でやるのが、うん、これといったチームはないんですけど、まあ、一緒のチームでやってた選手が多いのが、藤枝になるのかな、うん、で、石崎監督も藤枝にいたりとか、まあ、なんかそういう絡みで、藤枝はちょっと面白そうだなっていうのはあります。なるほど。藤枝、今シーズンカターレにも、3選手、石崎監督も来てるので、まあ、カターレ的にも、結構楽しみなチームなんじゃないかなと思っております。佐々木洋次選手はどうでしょうか？はい、はい、まあ、強いて言うのであれば、岩手グルージャ盛岡の、脇本選手が僕の後輩に当たるんですけど、まあ、去年、ホームもアウェーもちょっと怪我で、出れなかったので、まあ、対戦してみたいなっていう思いはあります。なるほど。そうですね。やっぱり元カターレの選手でもありますので、そこは、カターレサポーターとしても注目していきたいですね。では、西部さんも、はい、J3 初めてだと、初めてですけれども、楽しみなチームはありますか？楽しみなチームはないです。全部の試合が楽しみです。ああ、なるほど。はい。すいません。特別このチームっていうのは特にないんですけど。なるほど、なるほど。はい。そうしましたら、次にの質問でいきます。では、高知キャンプは休みがなく、マジできつく監督を恨みませんでしたかという質問が来てます。先ほどもキャンプきつかったというのは選手からも聞きましたけど、まあ、監督は恨んでないと思うんですけれども、どうですか、恨みましたか？ちょっとだけ。どうですか、佐々木洋次選手とかも結構体力に自信ある方だと思うんですけれど、どうですか、練習のハードさというところでは。いや、本当に今年のキャンプは、うん、体が本当にきつかったですね。わかりました。ありがとうございます。何か、ここが違うなっていうのはありますかね？これまでのキャンプと。じゃあ、佐々木洋次先生にちょっと聞いてみましょう。昨年までのキャンプとどういったのが違うのか。そのきつさだけじゃなくて、内容とかも教えて、言える範囲で大丈夫です。そうですね、まあ、はい、まあ、サッカーがもうそもそもやっぱ違うので、やっぱそれぞれのサッカーの考え方があるので、やっぱりそこのやっぱ走るっていうことをやっぱり今年はすごく大事にしてるので、そういった意味ではすごく間違ったキャンプだったかなと思います。なるほど、まあ、そういう意味ではまたサポーターとしても違ったカターレが見れそうなので、はい、
サポーターの方も期待していると思います。では、次に行きましょう。工務店豊さんから、富山で行きたい場所、おすすめのスポットはっていうのがありますね。じゃこれ、西部さんに聞いてから聞いてみましょう。行きたい場所。はい。行きたい場所。はい。どこでしょう。海、海。行きたい場所難しいな。釣りには行きたいですね、早く。なかなか、休みだったりとかっていうのが、落ち着いた休みがないんで、釣りには早く行きたいなとは思ってますけど、いい釣りのポイントがあったら、ぜひ皆さん教えてください。ぜひ、ぜひサポーターの皆様、いい釣りスポットあったら、西部選手に教えてあげてください。もう西部選手は相当釣り行きたがってます。相当行きたいです。では、大崎選手はどこか行きたい場所とか、おすすめの場所ありますか？そうですね、僕は、まあ、一応富山県出身なんですけど、15歳までしかいなかったんで、結構知らない場所の方が多くて、まあ、例えばその黒部ダムであったりとか、まあ、合掌造りとか、結構有名なところあまり行ってないので、そこはちょっと個人的に行きたいなっていうのは思ってます。あ、いいですね、はい。まあ、なかなか富山県民で住んでても行かなかったりもしますので、そういった県外出て戻ってきて改めて富山の魅力を発見して、そうですね、 YouTube にアップしてください。より富山を好きになりたいと思います。はい。そしたら、じゃあ佐々木洋二選手にはおすすめの場所をぜひ西部選手と大崎選手に教えていただきたいと思います。どうですか、富山でおすすめの場所はありますか？おすすめの場所ですか？難しいですね。まあでも、大岩山ってあるんですけど、はい、そこはやっぱりマイナスイオンがすごいですし、まあ、心も、はい、綺麗になるかなと思います。あ、行ってみたいです。マイナスイオン、いいね。マイナスイオン最高です。ぜひ癒されていってほしいなと思います。さて、もう残りが5分を切ってきましたけれども、どんどん行きたいと思います。では、どんぐりさんから、それぞれ同じポジションのライバルは誰と来ております。じゃあ大崎選手から行きましょう。ライバルいますか？ライバルは、まあ、チームメイト全員ね、ライバルなんで、はいはい、特に誰っていうのは意識はしてないんで、まあ、その、まあ、全員で戦って勝っていければいいなっていうのはすごく思ってるし、みんなすごくクオリティが高いので、いいサッカーができるんじゃないかなっていうのは思ってます。そしたら、では次、西部選手行きましょうか。西部選手は当然ゴールキーパーなので、ゴールキーパーの、はい、斉藤選手、田中選手がライバルになると思いますが、二人の印象はどうでしょうか？はい、本当に二人ともポテンシャル高くて、それぞれすごいいいとこがあるので、僕も盗めるものはたくさん盗みたいと思ってるし、もちろん年齢の差はあるかもしれないけど、ライバルはやっぱりライバルなので、まあ、それプラスやっぱ切磋琢磨して、まあ、キーパーチームとして、まあ、本当にいいシーズンを送れたらいいなと思ってます。ありがとうございます。だから佐々木洋二選手はライバルいますか？いや、ライバルっていう感覚はなくて、まあ、先ほど大崎純也選手が言ったように、まあ、みんなで力を合わせていいチームを作って、このクラブが強くなっていければ嬉しいかなと思います。いいですね、心強いですね。ぜひ、そういうチームで昇格、していきたいと思います。では、黒さんから、個人目標を教えてくださいということです。そうしましたら、西部選手、個人目標をお願いします。はい、僕は全試合出場とリーグ最少失点っていうのを目標に
まあ、これはもうずっとなんですけど、毎年同じなんですけど、はい、毎年それは思ってシーズンに挑んでます。はい。ありがとうございます。そしたら、次、佐々木陽次選手、個人目標ありますか？僕は、個人の目標を、チームの目標にいつもフォーカスしているので、やっぱりこのクラブが J2 に行くっていうことを掲げているので、僕自身もそのためにできることを精一杯やっていきたいなと思ってます。ありがとうございます。そしたら、大崎選手、目標教えてください。そうですね、まあ、僕も個人の目標っていうよりも、まあ、チームが、どこに、どうなりたいのかっていうのをすごく意識しているので、まあ、本当に、左友さんがおっしゃっていたように、まあ、J2 に戻るっていうことをすごく、強烈に意識して、今年は戦いたいと思います。ありがとうございます。そうしましたら、時間も迫ってきましたので、次で、最後に、したいと思います。赤毛さんから、違いました、青影さんから、来てて、開幕戦への意気込みをお願いしますということが来てます。これはもうちょっと皆さんに聞いていきましょう。そうしましたら、じゃあ佐々木陽次選手から意気込みをお願いします。はい、まあ、チームとして、まあ、勢いに乗れる大事な一戦だと思いますので、まあ、最初のスタートだと思って、チーム全員で、頑張っていきたいと思います。ありがとうございます。そうしましたら、大崎選手、お願いします。今年は特に、スタートダッシュがすごく鍵になってくるんじゃないかなっていうふうに個人的には思ってるので、まずは、勝利で終わる、結果を出すっていうところにこだわってやっていきたいと思います。頑張ります。ありがとうございます。西部選手、意気込みをお願いします。はい、まあ、本当、2人と同じなんですけど、J2 に復帰するにあたって、やっぱりスタートダッシュっていうのは必要になってくると思うので、まあ、内容ももちろん大事だけど、やっぱり勝つ試合をして、とにかく勝ち点を積み上げられるように、そのスタートにできたらいいなと思ってるので、精一杯、いい準備して頑張ります。はい、ありがとうございます。まあ、質問は、以上になります。そしたら、最後にですね、スポンサーさんや、ファン、サポーターに向けて、一言、大崎選手からいただきたいと思います。すみません、大崎選手お願いします。はい、そうですね、本当に、スポンサー様や、地域の方たちの思いを背負って、1年間戦いたいと思います。J2 に戻る、このことだけを意識して頑張ります。応援よろしくお願いします。ありがとうございます。そうしましたら、お時間になりましたので、皆様30分間という、短い間でしたが、ありがとうございました。開幕戦、3月14日、アウェーでなりますが、皆さんダゾーンで、観戦しましょう。皆さん本日は、ありがとうございました。ありがとうございました。頑張って。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。あ、すいません。あれ結局みんなボート待ってた。まあそう。まあいいや。4分ぐらい。なんで気づいた？もう大丈夫ですか？あ、はい、大丈夫です。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様です。西部選手、ありがとうございました。